けすの上にやってまいりました。見て分かる通りですね、ここ青いネットが張ってあるんですよ。ここ最近青いネットを張り替えたんですけど、向こうの白だったんですよね、冬場は。まあ、やっぱ時期によってこう日差しの入りを調整しないと、もうクレソンがこう日焼けしてしまうので、まあ冬場はですね、遮光率が一番低いあの白いネットで全体やるんですけど、まあちょっと暑くなってきた時期はこの青いネットに変えます。で、一番暑い時期の真夏は黒いネットに変えようと思っております。去年の教訓を生かしてですね、今年はやっていこうと思っております。水はあの湧き水なんで一年中基本的に同じ水温なんですけど、遮光をしていかないとですね、いけすの中の水の温度がどんどん上がっていってしまうので、クレソンが弱っていってしまうんですね。何してるんですか？水がですね、ちょっと故障してまして、まあ、川の水がこっちに来てるんですけど、沖縄の中でも結構いい水らしくて、とても綺麗らしいんですよ。なのでそこでまた水草とか虫が虫ついたら落としてます。なるほど、もうなんならこれでいいかもしれないですね。水が冷たいから気持ちいいですよね。こっち側のイケスはもずく網をやったのはいつ頃でしたっけ？3ヶ月ぐらい前ですよね、多分。もうなんかいい感じにですね、行ってるんですよ。通路の境目はちょっと分かりづらい。あ、そっちは分かりやすい。かなり収穫しやすいです、このイケスは。2番はこんな感じ。こっちはやっぱ列にはしてない、もずく網を使用してないのでバラバラですけど、でもクレソンはちゃんと育ってますね。3番はもう最初から調子がいいんですよね。1番クレソンもすごい身長が高いです。でこの下にはですね、アクアポニックスでティラピアが、たくさん泳いでるんですけど、もうあれは川から取ってきたのはいつですかね、半年以上前にですね、ここに放ったティラピアがこうクレソンの下を泳いでるんですけど、結構大きいんですよね。もう20センチにはなってると思うんですけど、かなり大きくなってます。見えないかな。たまにこうクレソンの合間からですね、パチャンパチャンっていうのは見えるんですけど、せっかくなんでGoPro を使って近くでティラピアがどのくらいの大きさになっているのか撮影していきたいと思います。ちょっとあの辺りが結構何匹もいる感じなので、ここにセットしていきたいと思いますよ。お、ちっちゃいネクタイルじゃん。なんか尻尾。あれはグッピーだ。グッピー。おお、グッピー。たぶんあれはあっちから来たはず。うん、そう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 。おお、でかっ。でかっ。でかっ。めっちゃでかい。めっちゃでかい。え、こっちの方がでかいじゃん。あ、でかいです。でかいです。
え、今のオスとメス、オスとメスだったね、今色変えるんですか。そうそうそう、メスがオレンジで、オスが色をついてくると思う。 あいつ何メス、これも、うん、これもメス、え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 、おぉおぉめっちゃでかいな。あ、でもこっちで繁殖できたらいいな、うん、いや、水温がこっちずっと18度だから、20度以上水温上がらないと繁殖行動しないらしいって言ってたのよ、でも今もうオスがあんだけ色ついてるってことはもう繁殖入ってんの、あ、繁殖期入ってるんだ今、こう、もうやってるなこれ用意してるぜ、いいじゃん、いいじゃん。